域に乗っ取られる前はもっと綺麗だったんだ。そうよね。見た目だけじゃなく音も。どういう意味？手裏剣が音楽を禁じたんだよ。どうして？昔のアバローの暮らしを忘れさせようとしてるんだ。だから俺たちジャークインは歌うんだ。アバローの心は今も生き続けてるって国中のみんなに知らせるために。歌うと手裏剣はイライラするのよ。手裏剣がいない、昔のアバローは国に音楽が溢れていたよ。でも今は静か、鐘も鳴らない。だけど心には歌があるのさ。今も俺たちは強いんだぞ。アバローの心が生きてるから、そう男も女もみんなみんな子供もみんな、アバローの心を歌い続ける。アバロー、アバロー、アバローの心を歌い続ける。女王が止めても関係ないんだ。無茶な命令は無視すりゃいいのさ。そういうこと。いつか女王は叩き出される。そうすりゃ音楽好きに聞けるよ。そうだそうだ。今も俺たちは強いんだと。アバローの心が生きてるから、男も女もみんなみんな、子供もみんな、アバローの心を歌い続ける。アバロー、アバロー、にぎやかなオムも道行く人も、アバローの心を歌い続ける。みんなみんな、負けるもんか、アバロー、アバロー、アバロー、歌おう、歌い続けろ、アバロー。